疲れ様でした。まあやっとこの時が来たなという感じですかね。ついに僕自身の力を小牧市民のみんなに小牧市民のみんなに見せるといきたいやなという、まあそんな感じかね。そうですね、前回の春日井の反省を生かして万全な気持ちで万全な体調で臨めるんじゃないかなと、そう思ってますわな。どうしましょう意識朦朧としてるわな朦朧としてるそうですね、もう切れなかったらマラソンは終わり、なんなら稲熊の人生終わり感じですかね。切れると思います。小牧市民のみんな、ちょっと待って小牧市民って小牧市にかぶっちゃうの、ちょっと待って、小牧市民の皆さん、僕の走り見とけ、小牧山です。ドス小牧、ドス小牧こんな疲れんのイナグマラソン今週末来てねー。